暑いところに持ってきてさ、ダブ乗りしちゃうからね。ハッピーで隠してきな。ハッピーが隠れねえか。隠れる。大丈夫。ああ、すいません。ちょっとこう見栄えの悪いところは摩擦材が張ったところ。音がするじゃないですか。こことね、はい、こことここは金網入ってるんです。そうなんだ。これは何なんですか、畳を持ってこのあれは、はい、ここに下に押さえつけられて、ああ、なるほど、デザインね。暴れてるキングコングみたいなので押さえつけられて、ここ金網が入ってるんですか。金網入ってる。あ、やっぱり硬くなってる。で、だから金網入れようと。つま先とつま先、こここういうテープはここのとこだけですね。上だけ。あ、上だけ。 FRP のテープって言ってるんですか。FRP のそのガラスクロスの繊維が入ってて、それをブレンニーさんが樹脂で固めた。当日クロスいっぱい切ってたじゃないですか、はいはい、あれだけで足りたんですか。あれだけで足りたんですよ。あ、そうですか。足りたんですよ。その代わりね、そこ何もしてないんです。ああ、なるほど。じゃあ 2プライぐらい ?3 プライ ?1 プライ ?1 プライでこんなの ?1 プライ。1プライなんですよ。本当は余裕があれば2プライで、その変なとこ隠そうと思ったんだけれど、はい、もうみんなね、もうみんな1回やったらもう出来上がった気になっちゃって、ね、2回目に入らないんですよ。そうね、2回塗るもんだとはあんまり思ってないんかもしれないよね、もともとね。なんかもうできたような気分になってて、確かに障子紙2枚貼らないもんね。障子貼るときにね1枚だもんね。余った分ぐらい全部貼ればよかったんですけど。でもワンプライにしては強い、なんか強い感じですね、随分ね。そうなんです、で材料は足りたんですか。おかげさまで。あ、そうですか。はい、おかげさまで。よかったよかった。ちょうどですね。あ、はい。あ、本当に。ちょうどです。あ、そこ塗れなかったってぐらいでちょうどでしたね。ソーラーカード、10キロですね。やっぱりふんだんに使ったって感じですね。そうですかね。そうですかね。ソーラーカーでも5キロ1本半ぐらい。ああ、そう。2缶までは4メーターで。やっぱり素人だからたっぷりつけて、こうしないと貼り付かないんですよね。でもあんだけの下地でそんだけ使ったからやっぱこんだけ頑丈な感じ。重くはなりました。多少。でも多少程度です。白パテは旅館の方に置いてきました。ありがとうございます。西田さんの方に白パテで随分埋めました。あ、そうですか。どれ？あっち行って。はいはいはい。だらけになりましたかね、あれは。ちびちゃんは。やっぱりちびちゃんの方が小さいだけあって、思うような仕上がりの感じですか。これ僕一人で作ってます。はいはいはい、わかります。あれはもう途中から
でもこれは FRP 今度はいガーゼはいはいはいガはいーゼとあと貼ってないのと、はいはい。これは綺麗ですもんね。そうですね、はいだからこれほとんど貼ってない当然です。なるほど樹脂はいはいはい塗り付けたぐらいでじゃあ、あれ、渋猿くんの大きいやつ作りながら同時に作りながら雨が降っても大丈夫だぞと、ものともしないぞと、サーフボードよりふんだんに材料使ってるからねこれ海の中持ってっても大丈夫なんね、だから本当にね、本当そうですね。じゃあこちらの方は白パテをあれなんだ。これはね随分白パテ。本当に。それで金具屋さんの分と西澤さんの分2つ置いておきました。ありがとうございます。金具屋さんにまたお分けしていただければ。渡しておきます。はい。ありがとうございます。はいはい。この辺とかノコギリの傷がノコギリの傷があって、ああいうとこいいですよね。まあ発泡スチロールほど軽くはないけど、一応比重が 0.49 とか 0.5 だから。はい、ごめんなさい。面白いよ。あれ？これやってんの？もしもし、今日はね、渋温泉来てんだよ。御柱祭りなんだ。御柱祭り。はい、すいません。はい。
すげえ。僕拾ってきたよ。津田さん。はい。あんなにさ、天文物を相手に喜んでたら、やらなくなって困るけど。ああ、すいません。一番最後に。
あ
こっちだよ、みゆちゃん。みゆきもう帰っちゃって。なんかね、クレープ買いたいんだって。本名ってそれをちゃんとした？あれ、ゆりはって言ったら、初めてなるね。こっちは高く。参加したことにあ
大体くるっと思うけど、誰か。